意図高く力強き方、よき主よ、賛美と栄光と誉れと感謝はあなたのもの。1225年、秋、蒸し暑さは去り、日々はまた徐々にその穏やかさを増す。秋はフランシスコの傷ついた心を慰めるようだ。それまでは苦しい月日だった。友はフランシスコを見捨て、敵に回った。シスター・クララはフランシスコのため、修道院の庭に小さな小屋を建てさせた。そこへ彼は引きこもり、誰とも会いたがらず、誰とも話したがらなかった。フランシスコは仲間に裏切られ、孤立してしまった。フランシスコは何日も考え込んでいた。何のために？みんな無意味だ。何の意味ももうありはしない。あなた一人にのみ感謝を捧げよう。あなたの名前を口にすることすらできる者はいない。ある日、フランシスコは小屋から出てきた。悲しみや打ちひしがれた気持ちはすべて消え去ったかのようだった。木々の間から差し込む夕日の柔らかな光の中に歌が響いてくる。あなたの作られたものすべて、主を褒めたたえよ。鳥や獣や木や花も主を褒めたたえよ。力強き姉妹なる太陽、我が主を褒めたたえよ。太陽なしでは生きられない。日のささないところでは人の気持ちも沈む。太陽の下で私たちは人間と出会い、探し続けていた愛に巡り合う。太陽は単なる星ではないとフランシスコは気づいた。太陽、それは生きる場所なのだ。喜びの、希望のための広がり。太陽によって夜は明け、その輝く光で日々は明るくなる。太陽は美しく照り輝く。それは意図高き方、あなたの美しさの照り返し。神よ、あなたは巫女の復活により夜を明るくされた。兄弟なる月、我が主を褒めたたえよ。フランシスコのもとに集まってきた人々は去り、フランシスコを一人闇の中に残した。思いがけず何人かが残った。弱々しそうに見え目立たない人たちだったが、フランシスコに忠実に従い助けとなった。それは闇に差す救いの光だった。星よ、主を褒めたたえよ。主は空にきらめく星を作られた。夜も明けようとする空に新たな星が昇り、私たちを励ます。兄弟なる風、
我が主を褒めたたえよ。風と嵐はすべてを変え、惰性の迷路を切り開く。雲よ、嵐よ、主を褒めよ。主は雲と嵐を起こし、荒れすさぶ日も穏やかな日も思いのまま。いてつく日々が続いても、いつしか日が差し、心を和ませる。神の息吹、それは生きる力の泉。主を褒めたたえよ。主の息吹は、作られたものすべてを生き続けさせる。雲や嵐は、あなたの心やりの印。雨がなければ、作物は枯れ、干上がるだろう。干ばつ、嵐、凍結の日にも、地の下では新しい命が育っている。姉妹なる水、主を褒めたたえよ。もう砂漠を6時間も歩き続けている。喉の渇きが激しい。命は蒸気のように蒸発していく。西風が吹く。砂漠のこの風の中では、人間は干からびてしまって19時間しか持たない。喉はカラカラで痛い。舌は焼けつくようだ。目の前が暗くなって目がチカチカする。もう唾も出てこない。オアシスを憧れる力もない。サンテ・クジュペリは水がない苦痛をこう書いている。水、味も色も香りもない。水、生きるために欠かせないもの、いや生命そのもの。清く尊い水、これほどおいしいものはない。神は洗礼の神秘を水で示された。創世の時、聖霊は水の上を漂い、水に救う力と清める力を与えられた。主よ、あなたの民に近づいてください。あなたの愛する息子によって、水に聖霊の力を下ろしてください。兄弟なる火、主を褒めたたえよ。火は夜を明るく照らす。夜、暗闇、心の闇に閉ざされ、病の床で悲しみに一人残されるとき、火を見出し肌に暖かさを感じることは、なんと素晴らしいことだろう。燃え盛る炎、主を褒めたたえよ。身を焼くような疑惑、憎しみの炎。人を助けるはずの炎が破壊に結びつくこともある。火はまた狭い人の心の壁をも燃やし去る。全能なる永遠の神よ、キリストによってすべてのものに栄光の光をお与えください。あなたの奇跡の技は今も我々を照らしている。我々のうちにあなたへの憧れを燃え立たしてください。姉妹にして母なる大地、我が主を褒めたたえよ。ナンパ、
地震、足元の崩れる恐怖。大地を踏みしめることは素晴らしい。大地は人を養い、支え、たくさんの実りを与える。主はいつも食卓を整え、良きもので満たしてくださる。魚や肉、パンや果物、見慣れたものだが、それは贈り物なのだ。花が枯れ、収穫がなければ食卓には何も乗らない。人の労働、心尽くしが実を結ぶ。これも感謝すべきこと。大地は木を育て、花を咲かせ、人を喜ばせる。秋は収穫をもたらし、沈黙の時へと誘う。人は人生を思い巡らす。私の人生の実りとは何だったろう。それは人に与えた時間、それだけが本当の実り。主を褒めたたえ、感謝し、つつましく心から主に仕えよ。フランシスコがこの歌を歌い終えると、皆喜びに満ちあふれた。フランシスコの悲しみも打ちひしがれた様子も消えていた。何日も何週間も後になって、フランシスコはこの歌をさらに続けた。人を心から許すことのできる者、主を褒めたたえよ。人を許す者は来る日も来る日も互いに耐え、激した言葉や不機嫌や昨日の誤解を根に持たず、おとといの争いを忘れる。毎日、それは難しいことだ。それでも許し合うことは、日々の糧のように人に必要なのだ。あなたの愛によって、自らの惨めさを忘れて生きる者、主を褒めたたえよ。毎日、同じことを繰り返す。単調な日々にも不安は新たに生まれてくる。失敗はしないか、自分を抑えられなくなり、思いやりの言葉も忘れてしまうのではないか。平和の時も力強さを失わないものは幸いである。意図高き主よ、あなたは彼らにいつか栄冠を授けるだろう。もはや不安はない。権力からは自由だ。諦め、老い、病や死の恐怖からも解放された。心の平安を保つ者は強い。弱い者ほど騒ぎ立てる。兄弟なる死、我が主を褒めたたえよ。誰も死を逃れることはできない。主の慈しみを知らず、死と出会う者は幸い薄き者。あなたの御心のままに生きた者は、永遠の裁きの時、あなたの光のうちにもはや損なわれることはない。死が迫り来る時、フランシスコは太陽の歌を締めくくった。再び新しい道が開かれる。神よ、あなたは御子の復活により、この闇を明るくされた。
主を褒めたたえ感謝し、心からつつましく主に仕えよ。ようこそ私の兄弟なる死よ。それが彼の最後の言葉だった。